こんにちは。音の静かなタイヤと高速道路での快適なホイールバランスを作り出す平ゴム工業所鈴木義雄です。今日は2023年12月21日木曜日です。タイヤから出る音、最近どうもタイヤの音が気になるようになってきた。タイヤの音がうるさい。このようにタイヤの音のことでお困りでいらっしゃいます方、お気軽にご相談いただきたいと思います。店舗の LINE を用意しています。こちらの LINE の方からお問い合わせいただけます。また LINE が大変な方、直接話が聞いてみたいという方は、お電話の方でお待ちしています。ありがとうございます。